ただいまより2025年4月6日、神の家族主イエスキリスト教会にて主イエスキリストの皆によって日曜礼拝を始めます。はじめに使徒信条を聖書いたします。使徒信条。我は天地の作り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエスキリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンテオピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、3日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢より来たりて生ける者と死ねる者とを裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、生との交わり、罪の許し、体のよみがえり、常しえの命を信ず。アーメン。共に賛美していきたいと思います。差し支えなければお立ちになって主を賛美してまいりましょう。どんな時でも私
弟子になっていきたいと思います。「
お祈りを捧げます。ハレルヤ、天の父なる神様、あなたの皆を褒めたたえます。今日もこのようにあなたの御前に集えるお恵みを感謝いたします。主が私たち一人一人を大切なものとし、また愛してくださったお恵みを忘れることなく、私たちは日々常に感謝し、また喜んであなたを褒めたたえることだけをしていくことができますように導いてください。私たちは弱く脆いものです。ひびだらけ、賭けだらけのもので、ともすればそのひび賭けを隠してしまいたいと思っていますが、むしろそのようなひび賭けから神様、あなたの栄光、あなたの祝福、恵みがあふれるものと変えてくださいますように。そして私たちが主のまた恵みを多くの人にまた告げ知らせていくことができますように、主と共に働くものとして使いください。またこの礼拝において初めから終わりまで神様、あなたが臨在してくださり、どうぞメッセージを取り継ぐ田島牧師の上に豊かな油注ぎによって大胆に主の言葉をお語りくださいますように。そして聞く私たちが聖霊様の力により、また真理を悟り、また御言葉によって固く立ち上がることができますように導いてください。すべてを感謝し、主イエスキリストの皆によって祈ります。アーメン。それでは皆さんで実会を斉唱いたします。実会。私はあなたをエジプトの地、奴隷の家から導き出したあなたの神、主である。あなたには私以外に他の神があってはならない。あなたは自分のために偶像を作ってはならない。上の天にあるものでも、下の地にあるものでも、地の下の水の中にあるものでも、いかなる形をも作ってはならない。それらを拝んではならない。それらに仕えてはならない。あなたの神、主である私は妬みの神。私を憎む者には父の咎を子に報い、3代4代にまで及ぼし、私を愛し、私の命令を守る者には恵みを1000代にまで施すからである。あなたはあなたの神、主の名をみだりに口にしてはならない。主は主の名をみだりに口にする者を罰せずには置かない。安息日を覚えてこれを聖なるものとせよ。6日間働いてあなたのすべての仕事をせよ。7日目はあなたの神、主の安息である。あなたはいかなる仕事もしてはならない。あなたもあなたの息子や娘も、それにあなたの男奴隷や女奴隷、家畜、またあなたの町囲みの中にいる寄留者も、それは主が6日間で天と地と海、またそれらの中のすべてのものを作り、7日目に休んだからである。それゆえ主は安息日を祝福し、これを聖なるものとした。あなたの父と母を敬え。あなたの神、主が与えようとしているその土地で、あなたの日々が長く続くようにするためである。殺してはならない。姦淫してはならない。盗んではならない。あなたの隣人について偽りの証言をしてはならない。あなたの隣人の家を欲してはならない。あなたの隣人の妻、男奴隷、女奴隷、牛、ロバ、すべてあなたの隣人のものを欲してはならない。それでは皆さんで年間聖句を斉唱いたします。3、はい。いつも喜んでいなさい。絶えず祈りなさい。すべてのことにおいて感謝しなさい。これがキリストイエスにあって、神があなた方に望んでおられることです。アーメン。祝祷いたします。主があなたを祝福し、あなたを守られますように。主が御顔をあなたに照らし、あなたを恵まれますように。主が御顔をあなたに向け、あなたに平安が与えられますように。ここに集うお一人お一人が神様の中にあって、その恵みと平安と祝福と守りがありますように、イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。
それでは御言葉を一緒に読んでまいりたいと思います。今日のですね、御言葉はヘブル人への手紙の13章の1節から3節までです。まもなく受難週を迎える、そういう中にあってですね、私たちこの受難週をどのように過ごすのか、どのように祈るのか、どのように神様に導かれるのか、それをですね、いつも心に留めていきたいと思うんですね。そういう中でですね、ヘブル人への手紙の13章の1節から3節、短いので皆さんで一緒に読んでまいりたいと思います。ごめんなさい、12章ですね。12章の1節から3節です。ちょっと修法では13章って書いてありますけど、12章の1節から3節です。一緒にお読みいたしましょう。3、はい。こういうわけで、このように多くの証人たちが雲のように私たちを取り巻いているのですから、私たちも一切の重荷とまとわりつく罪と捨てて、自分のに置かれている競争を忍耐をもって走り続けようではありませんか。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。この方はご自分の前に置かれた喜びのために恥ずかしめをものともせずに十字架を忍び、神の御座の右に着座されたのです。あなた方は罪人たちのご自分に対するこのような反抗を耐え忍ばれた方のことを考えなさい。あなた方の心が元気を失い、疲れ果ててしまわないようにするためです。アーメン。今年のイースターは4月の20日になります。イースター、復活、イエス様が墓からよみがえられた、それを記念して、むしろ記念だけでなく、私たちはそれを信じているという、そういうことをもう一度再確認する時であります。そしてその4月20日から前の1週間を受難週と言います。これを英語ではパッションウィークというんですけども、城の誠実、すなわちですね、その城の葉でですね、イエス様がエルサレムに入場します。このエルサレム入場は王としての入場なんですが、しかしイエス様は王様ではなくロバに乗ってですね、もう本当に平和の使者、そして受難のためにエルサレムに入っていくんです。十字架にかかるためにエルサレムに入っていくんですね。これがこの受難週の始まりです。そしてその受難週を通してですね、イエス様はこのいろんな迫害を受けるわけです。ご自身が神から使わされたキリストである、その告白をしたときにですね、十字架のその処刑が決まるんですね。罪のないイエス様が罪あるものとされ、また言われもないことをたくさん言われて、鞭打たれ、釘刺され、茨の冠をかぶせられ、血を流し、私たちの罪の身代わりになってくださいました。私たちが受けるべきものをイエス様がすべて引き受けてくださったのです。この受難の日を復活祭の3日前、実際は2日前になるんですが、4月の18日を受難日と言います。私はですね、この受難の週はいつもなるべく断食をしてイエス様の苦しみを共にする、そういう週にしています。皆さんもぜひこ
この受難週を覚えていただきたいと思うんです。ただ受難があったなというんではなく、イエス様の苦しみが分かるようになっていく。そしてですね、今日読むところも実はイエス様の苦しみを理解するというところにもつながっていきます。皆さんもよく知っている信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。このイエス様から目を離すと何が起こるかというのがいろいろ私たちですね、しっかりこの目を見つめていかなければいけません。このイエス様から目を離すとどういうことが起こるのか。それはですね、重荷が重くなってきます。まとわりつく罪に悩まされていきます。そして自分の目標がわからなくなってくるんですね。私たちはイエス様を見るときにですね、この一節に書いてあることをよく見ていきたいと思うんです。こういうわけで、このように多くの証人たちが雲のように私たちを取り巻いているのですから、私たちも一切の重荷をとまとわりつく罪を捨てて、自分の前に置かれている競争を忍耐を持って走り続けようではありませんか。ヘブル書の11章にはですね、ここにはですね、あらゆる旧約聖書の信仰者たちの生き方が書いてあります。その信仰者の生き方はどういう生き方ですか？忍耐を持って歩んできた。そういうところがたくさん出てきますよね。本当に神様のことを告げ知らせ、でもその告げ知らせることによって神様のことを守っている、その守っていることを通してあらぬことが起こるわけです。自分の願ったことにならないことが起こるんです。そういう証人が雲のように私たちを取り巻いている。雲のようにというのは大勢、ここでは大勢という意味で理解してください。雲にはいろんな表現がありますけどね、例えばイエス様が姿を変えられるときに雲に包まれたんですね。イエス様が天に昇られるときも雲に包まれてきます。そしてイエス様が再び来られるときも雲に包まれてくる。これは神様の栄光や臨在を表します。ソロモンが神殿で封建するときも雲に包まれていく。モーセがシナイの山に登るときも雲に包まれていく。これも全部神様の栄光と臨在を表しています。しかしここではそうではなく、雲のように取り巻いているということは、私たちの周りにそういう人がもう数えきれないほどたくさんありますよ。そうです。これは聖書に書かれているだけでなく、私たちの周りにもたくさんそういう人がいるんです。日本でね、クリスチャン少ないとかで、皆さんね、そういうふうに思わないでいただきたいんです。ね、私もですね、12年間公務員でですね、周りにクリスチャンいないという世界の中にいましたよ。誰もいないんですよ、クリスチャン。で、そういう中で、大変だって思うこともたくさんありました。でも私はですね、この聖書に書かれているように、多くの信仰者たちが私たちを取り巻いているじゃないか。シャデラク、メシャク、アベデネゴという青年たちはどのようにして神様にお仕えしていたか。ダニエルという人はどのようにしてお仕えしていたか。ダビデという人はどのようにして神様にお仕えしていたか。そういうのを私たちは聞いている、見ている、そして知っているんです。そしてそのように私たちは信仰の生き方をたくさん見てきているんですよ。そしてそれを生かす、それが私たちの時代だということです。私たちの人生でその信仰者たちの生き方を生かしていきましょう。ただ聖書を知っている、知識を持っているだけじゃなくて、それが生かされる時が必ず来るんだということですね。アーメンですか？そしてそのためには一切の重荷を捨てましょう。
この重荷っていうのは不必要なものというふうに解釈されています。このですね、私たちにクリスチャン用語にですね、この重荷を持ってますっていう言い方があるんですよ。クリスチャン用語なんですね。例えば私はですね、子供の伝道に重荷を持ってますっていうとですね、子供の伝道に自分は非常にこの責任を持っていて、神様からそういう思いが与えられていて、それに向かっていきますという重荷を持っているという言い方をします。でもここで言っている重荷はどちらかというとそうではなくて、重いと感じられるような事柄です。イエス様が言ってますね。すべて重荷を負っている人、疲れている人は私のところに来なさい。世の中に生きるときにですね、いろんなものがですね、私たちの中に重荷となってくることがあります。人間関係で重荷になっていく人もいます。また、仕事をしなきゃいけないということで重荷になっていく人がいます。また、うまくいかない。例えばね、このイエス様が言っている中ではですね、このイエス様と弟子たちが宣教を行った時にですね、受け入れなかったという、その直前にそういうことが起こっているんですね。だからうまくいかない。なんでこんなことやってんだろう。そういうふうなこともある。でもそういうものを置きなさい、捨てなさいと言っています。大事なことは何でしょう。くびきを負うことなんです。イエス様のところに来なさい。そしてイエス様からもう一度くびきをもらいなさい。今あなたが進んでいる、その進んでいる方向が本当に大事なことなのか、もう一度点検することが必要です。いつも礼拝のために、またあなたがその人生でいろいろ思い患っているときに、迷っているときに、イエス様に点検していくんです。すべて重荷を負っている人、疲れている人は、私のところに来なさい。私が休ませてあげます。まずイエス様のところに来て、本当にイエス様の中に行こうことを願いますね。そして次にですね、私は心優しくへり下っているから私からくびきを負って私から学びなさいとイエス様は言いましたね。そのようにイエス様から与えられているもの、イエス様から学ぶこと、そうですね、ここもそうです。多くの信仰者たち、そしてイエスから学びなさい。学ぶということはどういうことですか？まず真似をするということです。学ぶということはマネブという言葉から来ているんですね。真似るから学ぶなんです。ですからまずイエス様に真似ていきましょう。そして真似ていく中で必ずそれが学ぶことにつながっていきます。これですね、学ぶときにはですね、いいですか？何度も私よく言うんですけども、失敗することが大事です。成功することが大事ではありません。失敗することの方がはるかに大事な価値だというふうに理解してください。学ぶというのはそういうことだと私は思ってるんですよ。何度も失敗してそこから学ぶんですよ。成功している時にはですね、学ぶことはもうないです。うまくいってるから何もしなくていいんですよ。何も考える必要もありません。うまくいっているのは別にそれは神様が皆さんに与えられた賜物やそういうものがうまく機能しているからです。それはそれで喜んでいいんですけれども、それだけにとどまると学ぶことにはなりません。必ず行き詰まることが起こるんです。ですからイエス様から
学んでいきましょう。そして真似ていきましょう。そしてそこから何か得られるものが必ずあるんだということです。二つ目はですね、まとわりつく罪を捨てるんだと言っています。この罪を捨てるというのをまとわりつくと言っているので、ここには2つの問題があるわけですね。一つは自分が罪の中にこの陥るものですね。あとは周りの周囲の罪によって非常にこの惑わされていく、悩まされていく、そういうことが起こるんです。例えば迫害っていうのもそうでしょ。周りの人の罪によって私たち悩まされるわけじゃないですか。ですね。それから罪の誘惑、ね、大丈夫だよ、大丈夫だよ、そんなところから罪の誘惑っていうのは始まるわけですね。そうですね。アダムとエバも大丈夫だよという誘惑から罪に入ったわけでしょ。ね、いやそれを食べても大丈夫だよというふうに惑わすんです。神様はそうじゃないですね。食べてはならないって言ったのに惑わして大丈夫だよ、惑わしに信じたら人間は罪となり、罪人となり、死ぬものとなった、滅びるものになった。これがまとわりつく罪ですね。自分を責める、そういうのもあります。お前はダメだよ、もう全然できないよ、無理だよ、諦めなさい、そういうのもまとわりつく罪です。神様は一人一人価値あるものに作られた。でも私たちはその自分の価値がなかなか見つからないんですよ。見つけられないね。でも心配なさんでください。必ず神様に尋ね求めるときにその良いものが分かってきます。良いものが、神様は私たちを良いものとして、良い作品としてお作りになったということがだんだん分かってきます。そしてそれがイエス・キリストの十字架の贖いを通して、罪の許しを通して、神様と一緒に歩むことを通して輝いていくんです。あなた方が世の光だと言っていること、あなた方は地の塩だと言っていることがだんだん分かってくるんです。なので惑わされてはいけません。いつも神様が私たちにそのように共にいてくださって、そして私たちの良いものをもっと輝かせてくださると信じていきましょうね。私たちが輝くんじゃないんですよ。神様がそのような存在として作られたんです。でも罪の世界がそれを隠すんですね。だから私たちはそういうものを違うんだってですね、排除していく。そういう時にまとわりつく罪が本当にこの取り除かれて、神様が私を作られたということのその良い作品という意味が分かってくるとですね、本当にこの心からこの何て言うんですか、自分の喜び、自分のその存在価値にすごくこの影響を持ちます。ぜひこのことを覚えてください。3つ目ですね、自分の前に置かれている競争を走り抜く。この競争という時にですね、大体パウロはこのゴールがあるということです。ゴールがある。徒競走のことを大体マラソンとか徒競走の走りっている、そういう競争のことをですね。そして走り続けるって言ってますから、やっぱりこのいわゆるね、陸上競技のような表現です。必ずゴールがあるんだっていうことです。そしてそこに向かって私たちは行くんだよ、走り抜けるんだよ、そこを目指していくのを忘れちゃダメだよっていうことです。私たちにとってゴールはイエス様の再臨です。
でもそのイエス様の再臨の時にですね、もう一つ大事なことは復活ですね。私たちが復活することを目標とします。いいですか？その時ですね、いいですか？もし私たちがすでに死んでいたなら、ね、信仰者が死んでいたらどうなるんですか？イエス様が来られた時に復活するんです。ですね。もし信仰者がイエス様が来られる時まで生きてたら、そのまま復活の体に変えられて永遠の命の中に入れられていきます。ここが私たちのゴールだということをはっきり宣言します。皆さんもそうですね。主が来られるとこ、それがゴールです。それが私たちの死が先なのか、イエス様が来られるのが先か、どっちかですね。どっちかなんです。だから私たち分からないんですよ。自分が早く死んでイエス様の再臨を迎えることもあるかもしれないし、生きたままイエス様が来られるのもあり得るんです。ね。そしたらですね、大事なのは復活することを目標とするということです。これが競争のゴールで、そして私たちはそこに向かって歩んでいくんだ。信仰を持って毎週礼拝し、信仰を持って福音を述べ伝えていく。信仰を持って神様と共にこの歩みをしていく。イエス様が再臨なさる、復活される、その目標をするときにですね、私たち福音を述べ伝えることが一つの使命だということが分かってくるんです。重要な使命です。重要です。どんなにね、その社会で活躍しても、どんなにいい家庭を持ったとしても、それも大事な役割ですけども、一番大事なところはイエス様が来られる、その日のために備えをしていくんです。その中で一番大事なのは福音を伝えることなんです。私たちが福音伝えなかったらイエス様はいつまで経っても来てくれないんですね。そういう意味では異邦人の完成の時、特に日本という国はまだ未伝の地です。そういう意味でもですね、福音を伝えるということも一つの大きな目標なんだということです。しかしですよ、しかし分かった。目指すところは分かった。でも実際のところは忍耐の連続ですね。これが私たちの実際なんです。この忍耐の連続のゆえに目標を見失ってしまうんです。忍耐する試練と苦難の中にあるから、そこに心を奪われてしまうんです。目標が見えなくなってしまうんですね。いいですか？皆さん、ぜひですね、目標のない人生は一番疲れるんです。このことを覚えていてください。目標のない人生は一番疲れる。皆さんも経験ありますか？私は経験あるんですけどもですね、初めての職場、またですね、初めての教会ね、ものすごい疲れるって分かりますか？ね、今日もですね、実習生がですね、初めてこの礼拝に来てですね、ものすごい緊張してるんですよね。ものすごい緊張してるの分かりますよね。後で紹介しますね。だって1対100でしょ。誰も知らない人が周りにいるわけですよ。周りは実習生、ようこそおいでくださったってみんな覚えてくれるんですけど、自分は覚えなくちゃいけない。もうそれだけで緊張ですね。で、職場になるとですね、これもそうですけど、礼拝でもそうですけども、何したらいいんだろう、ね、周りの様子見ながら、次こうやるのね、次こうやるのね、分からないというのはものすごい疲れるんです。皆さん、
何すればいいのかわからないということがそれほど疲れるものなんだって、そのことをですね覚えていただきたいんです。ですから皆さんの中にですね、もし重荷を負っている人、疲れを持っている人がいたら、重荷を捨てて何をしたらいいんだろうかという目標をしっかり持ってほしいと思うんです、ね、困難があります、暗いことがあります、大変なこともあります、ね、職場に行ってですね、新しい職場で本当に疲れて1年間ですね、何やったかなって振り返るとですね、何もできてないって気づくんですよ。でも2年目からちょっとずつ、こうやればできるのねと2年目で理解し、3年目でそうかっていう、だんだんそのコツをつかんでやる気に変わっていくんですね。ですから皆さんですね、もし何事をするにしても3年を続けてほしいと願います。これが一つの目安です。もちろん3年じゃなくてもいいんですよ。でも3年が一つの目安だというふうに理解していただくといいかなというふうに思っております。さあ、もう少し戻ります。なぜ信仰者には忍耐が求められるんだろう。どうして信仰者は困難にいつも遭うんだろうか。イエス様は信じなかった方が良かったんじゃないかって思うことがあるんです。それこそですね、私もですよ、牧師にならなかったらこんな悩みないのになっていうのたくさんありますよ。お金のこと、自分の将来のこと、それからやっぱり教会をどうやって皆さんの導くこと、ね、なかなか意思疎通の難しいこと、いろんなことが悩むんですよ。もし今あのまま公務員続けてたらですよ、12年前じゃあ20年前ですよ、公務員続けてたらこんな悩みなかったよなって思いますよ。これは牧師特有の悩みです。でも私はその悩みの中にあって、じゃあ皆さんね、もう嫌ですって私言ったことありますか？なぜそういうことを言わないんでしょうか？神様が働いてくださるからです。神様が私と共にいてくださるということが本当によくわかるからです。こんなものに神様がいつも共にいてくださって、神様が私のうちに働いてくださっている。それゆえにですね、私は本当に牧師としてですね、皆さんに何度も言います。幸せだなって。12年間悩まないで、ね、違う悩みはありましたけども、仕事をしていた。22年間ですね、悩み、苦しみ、痛み、さまざまな誤解を生み、でもそういう中で生きる。ねえ、どう見てもこの22年間の方が一般的に見たら恵まれてないですよ。でも私は間違いなく神様の恵みをたくさん味わいます。そしていつも礼拝の中に主がご臨在されているというのを本当に受け取るんですね。主が私と共にいてくださる。どんな困難の中にあっても主は私と共にいてくださる。そこにいつも私たちはですね、目を向けていきたいと思うんです。神様はなぜ忍耐を求められるんでしょうか。一つ目は清く生きるというふうな意味があります。私たちはですね、神様の恵みの中でだんだん慣れてしまうんですね。神様の恵みの中でだんだんですね、この自分の問題をですね、見なくなってしまうんです。神様がね、その教会で用いられること、そして世の中で活躍すること、それが誘惑であるんですよ。誘惑です。皆さんぜひですね、特に賛美のリードをする方々は
気をつけてください。賛美のリードをする人たちが多くスキャンダルに誘惑に負けてしまうんです。人々からですね、あなたは素晴らしい、あなたは本当に助けます、称賛を浴びている中で、だんだんその異性関係に引きずられてしまうんですね。そういうのを何度も私は聞いてきてます。これは牧師も同じです。ですから皆さんね、そういう中で清く生きるということが本当に大事なんだ。私たちは試練の中で本当に正しいことを、罪から離れていくことを、神様はそのように私たちに試練を与えます。ペテロの第一の手紙の1章の7節にこのように書いてありますね。試練で試されたあなた方の信仰は、火で精錬されてなおも朽ちていく金よりも高価であり、イエス・キリストが現れるとき、称賛と栄光と誉れをもたらします。この清く生きるということ、要するにですね、選び取るということですよ。清く生きるということは、正しいことを選び取っていくことです。2つ目はですね、練られた品性を生むんだと。私たちにですね、さらにキリストに似た人格、品性を形成していくんだ。このようにですね、ローマ書の5章の4節に書いてありますね。忍耐が練られた品性を生み出し、練られた品性が希望を生み出すこと、私たちは知っているからです。忍耐は品性を、練られた品性を生み出すんだ。皆さんぜひ知っていただきたいのは、皆さんが遭っている苦しみは誰かの慰めになるんです。皆さんが苦しんだことは必ず誰かの慰めになる。そのことを知ってください。同じ苦しみを味わった人だからこそ分かるんですね。そういう意味でですね、練られた品性は必ず必要になってきます。でもですね、このいろいろですね、この嫌なことをされた、言われた、そこで怒りを持って否定するときに、練られた品性は生みません。いろんな非難があってもですね、それを吟味していくんです。吟味していくときにですね、2つのことがあるんです。自分に問題があるか、それとも問題がないかそこをですね、吟味する必要がありますね。その中でですね、問題がないときには、それは単なる誹謗中傷として処理していいんです。なかなかこれね、難しいですね。最初はですね、それがわからないとですね、全部真に受けてですね、もう誹謗中傷も全部真に受けてですね、自分はそういう人間なんだって思ってしまうんです。でも自分を神様の前にさらけ出しながら、神様はどうでしょうか、私は神様の前に心をね、注いでも責められるところはないんですと、そのようにですね、祈りながらですね、決められることができますね。神様は全部ご存知ですから。そういう中で自分の心を神様の前に出していくときに、それが自分に問題があるのか、それとも他人の誹謗中傷に問題があるのか分かってきます。練られた品性を生んでいくんです。そして自分の問題がないということはそのまま進めばいいことでしょ。そして問題があるんだったらそこを改めていくしかないんです。練られた品性を生んでいきましょう。3つ目、愛に生きるということです。いわばですね、愛は忍耐だというぐらいです。それぐらい大事なことです。皆さん、愛というのはですね、何かね、優しくすることだとかね、またね、人に良くしてあげること、また自分が好きなことをすること、そうではありません。聖書の中の愛はまず忍耐です。イエス様もそうでしょ。私たちの罪のために十字架にかかってその愛を示されたでしょ。忍耐です。十字架を通して忍耐して、
私たちを愛するということをなさいました。その痛みも苦しみも罵りもあざけりもイエス様は忍耐して、父よ彼らを許してください、彼らは何をしているのかわからないのですと言いましたでしょ。愛の中心は忍耐だと私は思うんです。もちろんコリント人への第一の手紙の13章の中にはですね、いろいろありますね。愛は寛容であり親切であり、また柔和です。人を妬みません。高慢になりません。礼儀に反することをしません。自分の利益を求めません。苛立たず、また人をした悪にも心を止めません。不正を喜ばずに真理を喜ぶ。そして7節、すべてを耐え、すべてを信じ、すべてを望み、すべてを忍びます。ねえ、皆さん、まず愛は忍耐だ。覚えておいてください。そんなんで忍耐して、どうしてそんなんでね、私たち幸せになれるんですか。ねえ、でも、練られた品性を生み、練られた品性が希望を生み出し、希望は失望に終わることがない。聖書が言っていることが分かってくるようになります。私たちはですね、なんか幸せのモデルがですね、いいことがあれば幸せなんですよ。それが幸せのモデルになっています。でも聖書の幸せはそうではありません。与える方が受けるより幸いだ。迫害されたらあなた方は喜びなさい、喜び踊りなさい。全然逆のこと言うでしょ。いいことがあればそれが幸せだというのとは全く違います。むしろその中に働かれる神様がおられる。そして自分自身がはっきり見えてくる。それが本当の幸せだと私は思うんですね。ぜひ自分自身が何であるか、愛に生きるということはどういうことなのか、ぜひですね、神様と共に歩んでいく中で培っていきたいと思いますね。そしてもう一つは、忍耐は信仰の成長と完成にあるんだということですね。ヤコブ書の1章の3節4節にそのように書いてあります。ヤコブ書の1章の3節4節にそのように書いてありますね。あなた方が知っている通り、信仰が試されると忍耐が生まれます。その忍耐を完全に働かせなさい。そうすればあなた方は何一つ欠けたところのない成熟した完全なものとなります。2節に何て書いてありますか。私たちの兄弟たち、さまざまな試練に遭うときはいつでもこの上もない喜びと思いなさい。聖書の価値観は、神様の価値観は、信仰者の価値観はうまくいくことじゃないんですよ。神様から与えられた試練を受け取ることです。この上もない喜びとしなさいと言われていることです。それを逃げることじゃないんです。そこに向かって忍耐を完全に働かせなさいと言ってるんですね。その先に何があるのか分からなくていいです。聖書が言っているように、分からなくてもその先に神様が導きを与えてくださる約束ですから。ぜひこの忍耐を求められているんだ。信仰を持つ時ですよ。なんでこんな悲しいことが起こるんだ、なんでこんな苦しいことが起こるんだ、なんでこんなに痛まなきゃいけないんだと。それは理由は一つです。信仰があるからです。神が共にいるからです。理由はたったそれだけです。信仰がなかったら信仰者としての悩みはありません。信仰があるからこそ悩むんです。悲しむんです。痛むんです。でもいいですか皆さん、
神様はそのままでしないということです。悩んだまま、苦しんだままにされない。ですから何度も言います。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。イエス様はどのように歩んだか、私たちよりも苦しまれました。私たちよりも悩まれました。私たちよりも痛みを持ちました。イエス様はどのように歩んでいるんでしょう。ご自分の前に置かれた喜び、ご自分の前に置かれたというのはですね、その先にあるイエス様のこの神様の栄光の道ですよ。よみがえり、昇天、神の右の座に着座すること、これ私たちも同じことを約束されているでしょ。よみがえり、永遠の命、そして神の座に着座する、神の右の座に着座する。私たちは神の右じゃなくて多分左だと思いますけども、同じですよ。イエス様と同じように、その喜びの前をご自分の前に置かれた喜びが用意されているんです。この素晴らしいゴールがあるということを私たちですね、忘れてはいけません。このゴールはですね、皆さんどんな人生よりも素晴らしい喜びだと私は宣言しますね。皆さん、アーメンなのか終わりなのかよく分かんないね喜びをもっともっとですね、味わってほしいんです。よみがえりのね。何度も私は言います。私はね、教会のお墓に入りたいんですって前から言ってますでしょ。なぜですか。よみがえって生徒たち、クリスチャンたちがその場でよみがえってですね、イエス様のところに引き上げられる、その瞬間が人生の最高の喜びの日です。なぜですか。共に信仰を保ってきたね、最後まで走り抜いたね、イエス様はこの賞賛をね、ちゃんと用意してくれた。素晴らしいと思いますよ。私はその日を見たい。その日のために走り続けたいと思ってますね。不必要なものを脇に置きましょうさあ、忍耐の時に何を心に留めるべきなのかですね。イエス様は3節にこのように書いてありますね。あなた方は罪人たちのご自分に対するこのような反抗を耐え忍ばれた方のことを考えなさい。イエス様に対する罪人たちがどのようにしたか、また信仰者たちに対してどのように苦しめてきたか、それをよく考えなさい。そして何て言ってますか。あなた方の心が元気を失い疲れ果ててしまわないようにするためです。私たちがもし元気を失っているんだったら、疲れ果てているなら、それは何が問題なのか、イエス様が見えなくなっているということです。イエス様は何度も言いますよね。疲れている人、重荷を負っている人は私のところに来なさい。約束守って。12時15分過ぎたらね、イエス様が見えなくなったら、私たちは元気を失い疲れ果ててしまうんです。先ほども言いましたね。私たちは何が疲れるんですか。何をしたらいいかわからない。どうしていいかわからない。ご自分の前に置かれた喜び、
イエス様もいつもその試練の先にある神様の素晴らしい恵みと祝福と救いがずっとフォーカスされてたんです。私たちもその自分の前に置かれているゴール、そこに走っていかなければならないのに、違うものに目を向けてしまうんです。違うものに目を向けるときに私たちは疲れます。そして2つ目は、反抗を耐え忍ばれた方のことを考えなさいって言ってますね。イエス様が私たちのよりも先にまずこの苦しみ痛みを受けてくださったんです。イエス様は受ける必要ないじゃないですか。贖いだけだったら十字架で血を流せば十分じゃないですか。でもそうじゃないんですよ。イエス様はこの信仰に生きるとはこういうことだよってことを教えるために反抗を耐え忍ばれたんです。イエス様がその苦しみ痛みの中に歩んでおられた。私たちはそのことを忘れてはいけません。そうするとですね、次に何が起こるか分かりますか？イエス様が苦しまれた、ね、2つ考えられるんです。1つは、私のは大したことがない。もう1つは、イエス様は良き理解者です。私の苦しみも痛みも悲しみもすべてご存知、ただ分かってるよってね、口先だけの人じゃないんですよ。本当によく分かっている方だから、イエス様から慰めを受けるんです。分からない人にですね、あなた大丈夫よって言われてもですね、本当にそう思ってるかなって思いますよ。今ね、私が例えば牧師の悩みね、皆さんに打ち明けたところで、皆さん多分ね、分からないと思いますよ。でもね、牧師同士だとね、分かるってなるんですよ。ね、でも皆さんね、ぜひ分かってほしいと思いますよ。ね、私はたまたまね、谷口牧師と歩むことが多かったんです。ね、病院に行くときも車を運転し、ね、そして家庭訪問するときも私は車を運転し、礼拝があるたびに私は車を出してですね、谷口牧師とですね、いつも歩んでました。別に谷口牧師にね、なんか教えてもらおうとかそういうんじゃなかったんです。ただ谷口牧師が本当に体が弱いので、私は比較的有給休暇が取れるそういう職場にいましたので、休暇を取っては車の運転をしてお供することが多かったんです。で、共にするとですね、やっぱりその牧師の悩み痛み苦しみっていうのが分かるんですね。分かってくるんです。分かってくると何かっていうとですね、これは絶対やりたくない自分には無理だなんですよ。ですから私は最後まで神様に拒んでましたね。本当スレスレギリギリまで拒んでましたから無理だ。でもね、谷口牧師がですね、こういうふうに言うんです。私は幸せだ。わからないんですよ、全然。私は幸せだ。わからない。でも私は牧師になって分かってきました。なるほど。確かに谷口牧師が経験している悩み、痛み、苦しみ、いろんなことを味わいます。ねえ、聞いといてよかったなと思うぐらい。でも一つ言えることは、私は幸せだ。ねえ、何も本当にこのね、公務員の12年間、ある意味ですね、成功した12年間ですよ。でも私はですね、
その成功した12年間よりも苦節の22年間幸せだと思います。なぜでしょうか。神様が私と共にいてくださるからです。神様がもっと分かってくる。本当に神様は私のために尽くしてくださるお方だ。皆さん、この十字架の死を見上げていくときに、この世のいろんな困難が訪れても、私たちはその喜びが失われなくなっていきます。ぜひ皆さん、この御言葉を覚えていただきたいなと思うんです。ヘブル人の手紙の12章の2節です。もう一度皆さんと一緒に読んでまいりたいと思うんですね。ヘブル人への手紙の12章の2節です。一緒に読みましょう。3、はい。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。この方はご自分の前に置かれた喜びのために恥ずかしめをものともせずに十字架を忍び、神の御座の右に着座されたのです。私たちの目標はどこにありますか。イエス様が来られる時です。この目標を忘れていきません。もし他のものを目標にしたときに、それは不要なものです。2番目、3番目、4番目にしなくてはいけません。いつも私たちの目標がイエス様が来られるとき、このイエス様がまず信仰を私たちに教えてくれました。そしてその信仰はこのようにして完成されるんだということを教えてくれました。それは忍耐をもって神様の御業を全うすることです。苦難は必ずつきます。困難は必ずつきます。疲れもたくさん覚えるでしょう。悩みもたくさん覚えるでしょう。でもそれは神様から私たちに与えられている愛の導きなんです。愛の導きなんです。だから私たちは見失ってはいけません。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さない。そして私たちの前に置かれた喜び、復活という喜びをしっかりと見てまいりたいと思うんです。その以外の目標をもしも私たち持っていたときにですね、何か私たち信仰を間違っているという気がつかなければいけません。お祈りいたしましょう。天の父なる神様、あなたが御子イエス様をお使わしになったのは罪を取り除く、それだけではありませんでした。信仰の創始者であり完成者であることを示すためでありました。イエス様は人となって私たちと同じように歩まれ、いや私たちよりも低くされてこの世に来てくださいました。私たちを励ますために、信仰に生きるとはこのように生きるんだと教えるために、自ら行動を持って示してくださいました。信仰を持つときに悩みがあります。信仰が始まるときに痛みが始まります。信仰に進もうとするときにいつも
行き詰まりを感じます。しかし主よ、私たちはご自分の前に置かれた喜び、自分の前に置かれた喜び、それはイエスが再び来られる時です。完全な勝利を神様は用意してくださり、罪も死も戦もない本当に永遠の世界を私たちに用意しておられる、その時が私たちの目標です。今宣言します。主よ、私たちは目指すところは主が来られる日、私たちが復活する日、そこを宣言して目標を目指して歩みます。主よ、どうぞこの祈りに応えて導いてください。主よ、その祈りに応えて守ってください。主よ、私たちが走り続けることができるように力を与えてください。主を待ち望む者は歩いても疲れず、走っても耐えることがない、その力を主を与えてください。主よ、どうぞあなたから来るその恵みと力によって歩み続けていけるように守り導いてください。お願いいたします。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さず、その苦難を乗り越えた耐え忍んだイエス様を思い起こし、そしてこれからもこの世の中に最後まで信仰を持って全うできるように、主よ、どうぞ私たちを強めてください。主よ、私たちはこの世の中に騙されてしまいます。またこの世の中に打ち砕かれてしまいそうな時がありますけども、どうか真実な神様だけを見つめ続けていけるように、主よ、私たちを捉えてください。間もなく受難週を迎え、イエス様のその担われた十字架を思い、それを見上げていく。私たちが忘れてはならないこの救いの恵みをしっかりといつも見つめていくことができますように、その信仰を見つめていくことができますように、主を捉えてください。イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。それではもう一度お立ちいただける方はお立ちいただいて賛美を捧げていきましょう。十字架
「
願わくは主イエス・キリストの恵み、父なる神のご愛、聖霊の親しき御交わりが今より常しえまでも我ら一同と伴わせたまわんことを。アーメン。